松本市立旗小学校は長野県松本市旗にある公立小学校。1947年に村立小学校として発足。1973年に旗町立旗小学校に2010年に松本市立旗小学校になった。1947年4月1日に旗尋常小学校を並田村立旗小学校に改めて発足。 1973年の調整志向により、畑町立畑小学校に、2010年の松本市への併合により、松本市立畑小学校になった。2010年の松本市との合併までは長い間、一つの町に一つの小学校と一つの中学校という成り立ちであった。校庭には赤松の木と筒子が多い。学校の北側には崖があるが、これは、 アズ川の下岸段丘のうち一番下の段丘と二番目の段丘の境になる崖であり、崖の上からは一番下の段丘の中央部を流れる、アズ川や対岸を望むことができる。長野県畑学院に松原文室がある。教育目標イコール、松風奥が並田中学校に入学する。しかし、昔に比べると、松本市街地の私立 国立大附属の中学校に入学する者が増えている。作詞、久保田昭一郎、作曲、飯沼信義真を山に囲まれ、広い田畑と松の葉をデザインしている。1950年に改訂されたもの。ありがとうございます。